今回のプロジェクトでは、他の建築家の方と同様に、展覧会アイデアの構想段階から現地でのインスタレーション設計に至るまで、を行っています。今回3D スキャニングだったりデジタルデータベース構築を行っているんですけれども、その部分のワークフロー設計だったりテクニカルディレクションを担当しています。今回2つ 3D スキャニングの実践を行っていまして、一つは高見沢邸が解体される前の状態をレーザースキャニングしているものと、その解体された後部材一本一本になった状態を手持ちのハンディスキャナーで 3D モデル化しています。解体される前のスキャニングは据え置き型のレーザースキャナーと呼ばれる三脚の上に箱がついていて、そこからレーザーがプロジェクションされる方式のものを使っています。対象物にレーザーが当たると、その当たった点が3次元の情報として記録されて、でその点が大量に集まって3次元の点描画のような形になって立体物が 3D モデルに記録されていくという方式です。解体された後の部材一本一本のスキャニングは手で持って部材をたどりながら部材にかざしながらスキャニングしていく形式のスキャナーです。形状が複雑なものって比較的このスキャニングの形式だと取りやすいんですね。というのはこのスキャナーが見ている部分と次に見る部分で一つ前の部分との連続性を形の特徴でこのスキャナー自体のコンピューターが計算していくんですけれども、形の特徴がないものはなかなかその連続性が見つかりにくいんですね。で今回スキャニングしたものはまさしく柱であるとか壁であるとか非常に形の特徴量が少ないものであった。でそういったことから非常にスキャニングが難しかったんですね。で通常そういう形の特徴量の少ないものにはマーカーと呼ばれる白黒の蛇の目のシールをいっぱい貼って、でそのシールの位置を手がかりにスキャナーが形状の連続性を判別していくということがあるんですけれども、これ問題が大きくは2つあって、1つは今回300の部材をスキャニングしているんですけれども、その300本に毎回シールを貼っていくその作業コストの問題と、あと単純にシールを大量に消費してしまうという問題があって、シールをその部材に貼っていくという方式はやめておこうとなりました。でその代わり今回自作のフレームを制作して、そのフレームは木材とアルミでできたフレームに透明のテープが貼ってあって、その透明のテープの上から白と黒の蛇の目シールを貼っていくというもので出来上がっています。でこれはこのフレームの中にスキャニングする部材を入れて、手持ち型のハンディスキャンでそのフレームの中に設置された対象物をスキャニングしていくんですけれども、フレームの周りに透明のテープの上から蛇の目シールが貼られているので、スキャナーは難なく位置情報が取れていくんですね。でかつそのフレームは使い回しできるので、シールを貼っていく作業コストであったりシールを無駄遣いしないっていうことがクリアになっています。このようにだいたい300部材をスキャニングしまして、オンライン上にアップロードされているのが現状150部材がアップロードされています。でこのスキャニングされた部材の他にも、スキャニングしていない部材の情報も全てデータベースで管理するようにしています。このデータベースにはもともとの高見沢邸のどこにあったか、例えば母屋1階であるとか新宅2階であるとか、高見沢邸というのはいくつかの棟から形成されているんですけれども、それのどこの部分であったかという情報であったり、あとは柱とか梁とかどういった建築のエレメントであったかという情報、そしてマテリアル、木材であるのか金属であるのか。でこのなんていうんですかね、マテリアル情報っていうのは送るときに検閲っていうんですかね、
においても必要で、このデータベース自体がそういった輸送の時のリストにもなっています。このデータベースの主な目的としては、解体された後に建築家は現地でのインスタレーションを設計を始めることがスケジュール上、余儀なくされていたんですね。で、そのために、まず解体前の状態を保存する必要があった。つまり解体された後でも建築家が向こうで部分をインスタレーションとして再構築するために元情報として全体を取っておきましょうという仕組みです。で、建築家はこうやってデータベース化された高見沢邸から情報をたどって CAD 内でインスタレーションの設計をしていくというプロセスでデザインされています。展示が終了した後、部材を廃棄するのではなくて、そのまま部材を別の土地に持って行って別の活用方法、別の建築物になり変わっていくということが予定されていたり、あと、その部材を使ってプロダクトを作ったりするような、そういうアップサイクルの予定があって、その時にその元の部材情報が伝達されたり管理されたり、今どこに使われていますよということがこのデータベースに入力されたりすることによって高見沢邸であった記憶をそのまま保存するデータベースの活用法とその後どういう展開されていってどういう形になっていくのかっていう将来的な遍歴のデータベースもなっていくように作られています。